さてさ、しょくれでございます。非常に街がにぎわっております。9月最後の土日を迎えている今ですね、ディスカウントストアみたいなところに来てるんですけど、まあなんでだろう、カップ麺とかって低減税率じゃないんですか、わかんないんですけど、 UFO のさ箱買いとかさ、ペットボトルの箱買いとか、トイレットペーパーの箱買いとか、なんか皆さんすごいですね。僕はちょっとこの前薬は買いましたけど、よりもうちょっと薬のバリエーションを増やそうと思いまして、常備薬としていくつか買ってきたんですけど、僕ぐらいですよ、カゴも持たずに手に商品数点だけ持って並ぶっていうね、びっくりしました。レジにタバコが置いてあるようなディスカウントスターなんですけど、もう大多数のものが品切れ品切れ品切れって書いてありましたね。お忙しいね。まあ、僕としてはまだ9月最終日の平日が残ってるんで、そこまでに何かしらね、こう駆け込み需要をそこで頑張りたいなと、急げっていう買い物を午後1ぐらいからいろんなとこ回ろうかなと思ってるんですけどね。さあ、そんなスタートでございます。ちょっと出発しましょうか。そういえばラグビーがすごいね、盛り上がってますね。何が嬉しいって、夕方にライブ中継のスポーツがあるっていうことが結構嬉しいですね。なんか体を動かさない仕事をしているゆえ、夕方ぐらいのその気分転換に体を伸ばしてね、なんかテレビでも見ようかななんていう時に、僕の代わりにっていう言い方はおかしいですけど、何かこうスポーツを頑張ってらっしゃる、体を動かしてらっしゃる方を見ると、自分もスポーツをしているかのように思える感覚がありまして、非常に嬉しいですね。野球もね、最終戦ほとんど終わってきて、残り振り返り試合的なね、雨天中止だったやつをとか、なんかそういう感じになってますけど、ちょっと寂しくもありますね。今日も黒い雲がいるおかげで、まだまだ夕方4時台なんですけどね、早くもちょっと暗くなってきてしまってるんで、今日もちょっと短く終えようかなとは思いますが、台風来てるんだよね、確かね。毎年最後の台風が台風何号で終わったのかっていうことを覚えていないんですよね。例えば大体毎年台風22号だねってなったら、じゃあ今年は10何号だ、まだじゃあ来る可能性あるねとかっていう予測ができますけど、毎年わかんないんだよな。今の台風が何号なのかもいまいちわかってない。まあでも十何番台ですよね。20号とかじゃないよね。でも台風20何号大型どうのこうのっていうニュースを聞く機会あった気がするんだよな。多分この動画は、9月って30日が最後と分かんないけど、そうだね、多分30日最後だね。まあ、10月からね、特に飲食店のイートインがあるないとかさ、フードコートとかはどうなのか知らないですけど、飲食店の方々はちょっと苦労をする計算がいろんなところで発生すると思いますが、頑張って乗り切りましょう。それではしょうくれでございました。また明日、ごきげんよう、バイバイ。